regarding Area 51, since its construction 1955, a numerical quandary has left many a conspiracy theorist scratching their head and wondering what exactly does 51 in Area 51 refer to. No one knows the answer, however, except me, Hiroshi Hayashi, who claims that 51 stands for Mars in Jewish gematria, which indicates that Area 51 has been Martian's base on Earth since the beginning days of human history. But it is quite interesting to know that Leonardo da Vinci, who was a puppet artist for Jesus Christ after 1500 years in the Renaissance, also knew this fact, and he painted two Mona Lisa, in which he painted the scene of Mars in both paintings of Mona Lisa. One is a well-known Mona Lisa, and the another one is so-called Young Mona Lisa. You can see number 51 in Mona Lisa, as you see here. By the way, the name of Mona Lisa is an anagram of Mars and Ion. Ion is a Hellenistic deity associated with time, the oath or circle encompassing the universe and the zodiac. Then, how about drawing a line from Area 51 down to Nazca Peru to make sure that the vertical line of the Grand Cross in Nazca Plateau sharply shows the direction to Area 51, which indicates that Area 51 is connected Nazca lines according to my Hiroshi Hayashi's Nazca theory. Why Nazca lines? The answer seems to be quite simple. The Nazca Plateau, as well as lines, were constructed by visitors named Martians or Igigi in ancient times from Mars. Remember that Igigi, who had elongated scars, once lived around Paracas, and their hundreds of scars have been discovered around Nazca. According to Zekaria Sitchin's theory, Igigi were the people from Mars. To conclude this abstract of this video, I show you here
two people seemingly talking to each other, who is a man with an elongated skull on your right hand, and another one is, I, Hiroshi Hayashi, understand Jesus Christ after 1500 years in the Renaissance on your left side. I'm sure Leonardo, who painted this sketch, once tasted a flight to Mars with this Martian in his days. Here in this video, I, Hiroshi Hayashi, prove that the man on your left hand is Jesus Christ himself, or another name of this man is Leonardo da Vinci in the Renaissance, and the man on your right hand is a Martian or a man from Mars. I prove these facts with concrete evidence which indicates that both Jesus or Leonardo and a Martian were intimate friends to each other. 私、林博士はこの動画の中で1500年後のイエス、またの名をレオナルド・ダ・ヴィンチと火星からやってきた火星人が親密な関係にあったことを証拠を添えて証明します。この絵の中の向かって左側にいるのがイエス・キリスト、ルネサンスにおけるまたの名をレオナルド・ダ・ヴィンチ、そして右側にいるのが火星からやってきた火星人です。ヒロシ・ハヤシ、ハママ・シリー・ジャパン。1500年後のイエスはレオナルド・ダ・ヴィンチという名前を使って私たち人間を指導していました。そしてそのイエスは火星人と親密な関係にありました。この絵を見てください。レオナルド・ダ・ヴィンチが描いた絵と言われています。この向かって左側にいるのが1500年後のイエス、あるいはまたの名をルネサンスのレオナルド・ダ・ヴィンチと言います。そして右側にいるのが縦長長頭人間、つまり火星から来た火星人イギギということになります。この2人が楽しそうに談話しているような雰囲気である点に注意してください。4枚の顔、レオナルド・ダ・ヴィンチがスケッチしたと言われている4枚の顔をモーフィングしてみました。これら4人の人物は同一人物、すなわち1500年後のルネサンスの時代に現れたイエス・キリストということになります。が、それは今日のポイントではありません。まず先ほどお見せしました絵の中の左の人物が誰であるか証明します。ミケランジェロなる芸術家が彫ったとされるペーター像です。このペーター像に抱かれているイエス・キリストの腕を見てください。人間にはないコブがボコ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 と表現されているのがわかります。
赤い丸で囲んでみました。このコブに注意してください。ボコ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 とコブが表現されているのがわかります。このコブがこの謎を解く重要な鍵となりました。人間にはないコブということになります。このコブと同じコブが同じくミケランジェロなる画家が描いたとされるカッシーナの戦いの絵の中の人物の腕に表現されていました。右下の花冠をかぶっているこの人物に注意してください。足の皮をベローッと剥いでいます。靴下を履いているのではありません。剥いでいます。頭に花冠をつけている、すなわちこの群像の中の蝶であることを示しています。この人物の左腕を見てください。立てて反転して拡大してみます。全く同じであることに皆さんもお気づきになると思います。ここが今日の重要なポイントですから注意深くご覧ください。肩の上のコブ、そして上腕部のヒレのようなコブ、そのコブが肘のところまで続いています。注意深くご覧ください。そして肘のコブも全く同じように表現されています。そして腕にもこのようなコブが表現されています。手も同じようであることにも注意してください。そして右のスケッチ画はレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたスケッチ画と言われています。やはり同じようなコブが表現されています。上腕部には人間にはないと思われるヒレが表現されています。このヒレで三者が一致します。左からミケランジェロ、ミケランジェロ、そしてレオナルド・ダ・ヴィンチです。ミケランジェロは1500年後のイエスの操り人形でした。ダ・ヴィンチなる芸術家は存在すらしていませんでした。まあ、こうしてつながっていくわけですけども、ペーター像の中に描かれている人物がイエス・キリストですから、下の右の人物もイエス・キリストということになります。つまりこのような形で1500年後のイエス・キリストは私たちに重大なメッセージを残しました。つまりここに描かれているのは皆一人の神、すなわちイエス・キリストということになります。もう一度コブを確認しておいてください。左がイエス・キリストですから、右もイエス・キリストということになります。そして冒頭でお見せしました絵に戻ります。2000年前のイエス・キリストと私が判断した人物の自画像です。この人物とですね、そして右のカッシーナの戦いの絵の中に描かれている人物は同じ人物です。ここが今日の第2のポイントとなりますから、やはり注意深く比較してみてください。同じ人物です。つまり上の右がイエス・キリストですから、左もイエス・キリストということになります。左の絵はレオナルド・ダ・ヴィンチが描いた絵です。右の絵はミケランジェロが描いた絵です。全く同じです。それもそのはず、これら2枚の絵を描いたのは1500年後のイエスであったからです。そしてその顔とペーター像のイエス・キリストと一致していきます。右がイエス・キリスト、中央もイエス・キリスト、そして左もイエス・キリストということになります。こうして左の人物がイエス・キリストであると証明されました。もう一度しっかりと確認しておいてください。右がイエス、中央もイエス、そして左もイエスということになります。そしてこのイエスと冒頭でお見せしました人物の顔が一致します。鋭い目つき、尖った鼻、そして
特に下の顎に注意してください。歯の数も人間よりは多いように見えます。で、検証を続けてみます。イエス・キリストです。そして冒頭でお見せしました絵が右の絵です。その中にはこのような人物が描かれています。左右反転して傾きをやや変えて比較しやすくしてみました。ここが今日の第3のポイントということになります。細い眉毛に注意してください。細い眉毛に注意してください。そして鼻の途中が膨らんでいて小さな小鼻、歯並びの悪い歯、そしてこの顎に注意してください。ボコボコとコブのようなものが飛び出ているのがわかります。これが今から2000年前のイエス・キリストの実像ということになります。独特のコブ、目尻の感じ、三白眼、多分青い目をしていたと考えられます。鼻の尖った様子ですね。そして唇の下の様子、全く同じです。違いがないという点でこれら両者は同じと判断します。つまり左の人物がイエス・キリストですから、右の人物もイエス・キリストということになり、先ほどお見せした絵に戻ります。上の右はペーター像の中のイエス・キリスト、中央はカシナの戦いの中のイエス・キリスト、そして左はレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたとされるイエス・キリスト、そのイエス・キリストと今度は下のイエス・キリストとつながっていきます。こうしてここに描かれている5人は全て一人の人物、イエス・キリストということになります。この絵の左に描かれているのはイエス・キリストということになりますが、では向かって右側の人物は誰かということになります。さらに検証を重ねてみます。この向かって右側の人物は大変奇妙な人物ということになります。まず手を見てください。指先が異様に長いことに皆さんもお気づきになると思います。そして顎の下からは生命維持装置のようなものが伸びて、それが肩を越えて後ろに伸びています。頭の形が普通ではありません。一般には婦人と理解されているようです。それはともかくもこの人物の顔に注意してください。低い鼻、大きな鼻の穴ですね。そして今も言いましたように、ここには奇妙な装置をつけているように見えます。私はこれを生命維持装置と判断しました。つまりこの人物はこの地球ではこのような装置を必要とする人物であったということです。で、この人物は誰かですけども、パラカスで見つかった縦長長頭人間の頭蓋骨をそこに当てはめてみると簡単にその謎は解けます。右がパラカスで見つかった縦長長頭人間の頭蓋骨です。それを重ね合わせてみると、この両者は輪郭においてピタリと一致します。注意深くご覧ください。つまりこの絵の向かって右側に描かれている人物は火星から来た火星人マーシャンということになります。すなわちイギギということになります。この二人が、つまりは向かって左側にいる1500年後のイエスと、そして向かって右側にいる火星人が楽しそうに談話しています。つまりこの両者は友達であったということになります。これがこの動画の結論ということになります。結論を確認しておきたいと思います。レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるスケッチ画です。このスケッチ画に描かれている2人は誰か、もうお分かりですね。向かって左側に描かれているのがイエス・キリストということになります。この顔の様子から、若いということから、私は今から2000年前のイエス・キリストの
実像と判断しました。そしてその向かって右側に描かれている人物はまさしく火星からやってきた縦長超党人間ということになります。つまりこの両者は仲の良い友達であったということになります。Please tell me, who created Nazca Lines? Of course, we did. You say you did? Of course, we did. Then what for did you create lines? We did create lines for humans.For humans? Yes, yes, of course, yes. Someday in the future, humans will reveal these facts and humans will know the real history of humans with us. See, each line in Nazca shows a direction to each ruin on Earth andHumans will know what the each ruin is for humans. You see, Nazca lines are a sort of ancient history record for humans. In a sense, Nazca lines are our inheritance to humans in the future like you. You will know the real history of humans.With these lines. Inheritance for humans? Yes, of course. Through these lines, then humans will know what they are and where they are from, and they will know that humans are sons and daughters.Of God. This is the answer to Nazca Lines. Nazca Lines are inheritance from Martians to humans to let us know the real history with God.ナスカのラインは火星人が私たち地球人に残した、つまりは歴史的遺産ということになります。このような形で火星人たちは人間に遺産を残してくれました。その遺産によって私たち人間は人間と神々の真の歴史を知ることができるようになりました。広し林浜松シティ、ジャパン。ナスカのあのライン群は誰が何のために引いたものでしょうか。その謎を解く鍵がアメリカのあのエリア51にありました。まず皆さんをナスカ高原へ案内します。ナスカ高原です。このナスカ高原には無数のラインが引かれていますが、その中でも特に際立ったこのやや左にあります白いラインに注意してください。一般にはグランドクロスと呼ばれているラインです。長さが10キロ以上、幅は20メートルから40メートルあります。このラインは伸直線に正確に正確に正確にエリア51の方向を
示しています。この黄色いラインは正確に正確に正確にエリア51の方向を示しています。エリア51はアメリカでも最も重要かつ秘密基地ということになります。そのエリア51の51は11種ゲマトリア、つまりユダヤの暗号によれば火星を意味します。火星です。そしてこのナスカおよびやや北方のパラカスではこのような縦長長頭人間の頭蓋骨が300個以上見つかっています。縦長長頭人間です。ではこの縦長長頭人間は誰でどこから来たのでしょうか。その謎を解くヒントをあのゼカリア・シッチンが残してくれました。この本の1ページの中央部の挿絵に注意してください。この挿絵の中央部に書かれている人物に注意してください。左に書かれているのが六芒星。火星は太陽系の惑星を外側から数えて6番目ということになります。地球が7番目、そして金星が8番目ということになります。六芒星イコール火星のシンボルマークということになります。この挿絵の中の右から2人目中央に描かれているこの人物に注意してください。イギギです。そのイギギについてウィキペディア・イングリッシュには次のようにあります。イギギ was a term used to refer to the gods of heaven in Sumerian mythology, though sometimes synonymous with the term Anunnaki. In one myth, the Igigi was a younger gods who were servants of the Anunnaki until they rebelled and were replaced by the creation of humans. つまり、イギギというのはシュメール神話の中では天の神と考えられていた。そしてイギギはアヌンナキの同意語として使われることもあった。そのイギギは反乱を起こし、人間の創造によって置き換えられるまで、イギギはアヌンナキの召使いであったと。これがその円筒印象と思われる図柄の説明文ということになります。ただ、ゼカリア・シッチンはこの挿絵についてですね、左上に書かれているのは火星であり、中央に書かれているのはニビル、つまり横切る星であると説明しています。がここで注意していただきたいのは中央のその人物です。これが太陽とゼカリア・シッチンは説いています。そしてこれがイギギ、火星から来た人という意味だそうです。そして左上に六芒星が描かれています。ここから火星人ということをゼカリア・シッチンは判断したのだと思います。そしてその中央の人物の左右に人間らしき人物が描かれています。かなり大柄な人間ですから神だったかもしれません。この手をかざしている点に注意してください。右はですね、エジプトの壁画に残っている絵ですけども、皆手をかざして挨拶をしています。このような形で古代の人たちは相手に挨拶をしたわけですけども、大抵は目下の人が目上の人に対してこのように挨拶しているということになります。目上の人が目下の人に同じように挨拶している絵もエジプトの壁画に残っています。それはともかくもこの人物に注意してください。異様に頭が上方縦長に長く、そして頬骨が出ているのがわかります。少し回り道をしましたので最初の話に戻ります。ナスカです。ナスカのグランドクロスに注意してください。縦線ですね、今黄色いラインでそれを示しました。このラインは正確に正確に正確にエリア51の方向を示しています。51というのは11種ゲマトリアによれば火星を意味します。ここが重要です。51
51というのは11種ゲマトリアによれば火星を意味します。この黄色いラインはナスカ高原の中にあっても際立って目立つラインということになります。つまりナスカ高原の中においてはラインの中のライン、ラインの王ということになります。そしてナスカおよびその北方のパラカスではこのような縦長長頭人間の頭蓋骨が300個以上発見されています。縦長長頭人間です。その頭蓋骨と先ほど紹介しましたイギギの絵と比較してみてください。イギギと中央下の縦長長頭人間の頭蓋骨です。私林博士はナイル川周辺の例えばツタンカーメン王家族の頭蓋骨およびドゴン族のアーティファクトに残っている横長長頭人間の頭蓋骨と区別してパラカス周辺のこの頭蓋骨を縦長長頭人間と呼んでいます。それはともかくもこの縦長長頭人間の頭蓋骨と左側イギギの頭の形が大変よく似ていることに皆さんもお気づきになると思います。長い頭そして出っ張った頬骨ということになります。つまり向かって左側この人物がイギギ火星人ということになりますから当然向かって右側のこの縦長長頭人間もイギギ火星人ということになります。こうしてゼカリア湿疹の解読した謎とエリア51とそしてナスカ高原のライン群がつながりました。がその51を私より先に知っていてそしてそれを自分の作品の中に残した人がいました。それが1500年後のイエスレオナルド・ダ・ヴィンチです。皆さんご存知のモナリザです。このモナリザの左端のこの赤い枠の部分にその数字が描き込んでありました。明るくして反転するとそこには51と書かれています。なぜ1500年後のイエスはモナリザの絵の中に51という数字を書き込んだか、それは言うまでもなく火星を意味したかったからです。つまりモナリザそしてヤングモナリザ通称アルワースのモナリザの絵の背景には火星の大地そして火星に生える樹木が正確に正確に正確に写真のように正確に描き込まれていました。それについての動画はまた別のところで紹介することにしてここでは51という数字に注意してください。なぜモナリザの絵の中に51という数字があったか、それは言うまでもなく51イコール火星だからです。そのことを1500年後のイエス・キリストは知っていてそして意図的にモナリザの絵の中に描き込んだということになります。今反転して明るくしています。ここに51という数字が見えます。つまりこのモナリザの絵の背景に描かれているのは火星であるということです。逆さまにしてみると火星の大地が正確に描かれていることがわかります。ヤングモナリザの絵の背景には火星の大地がそのまま写真のようにあるいは写真を焼き込んでそれが描き込んであります。ただここで一つ誤解していただいては困ることがあります。ナスカの平原にエリア51の方向を示す正確な正確な正確な直線があるということはエリア51とナスカが直接関係があるということになりますが、ナスカの直線が書かれたのはアメリカ大陸が発見されるもはるかに昔のことだということです。つまりナスカの平原に直線が書かれるときにはすでにエリア51はあったということになります。火星エリア51、つまりエリア火星ということになります。で結論ということになります。
ナスカ高原です。このラインがナスカ高原のラインすべてを代表しているということになります。そしてそのナスカ高原はエリア51とつながっています。つまりエリア51は地球における火星人の基地ということになります。あなたの声がこう聞きました。誰がナスカラインを作ったのですか？もちろん私です。私たちが作りました。あなたの声がこう聞きました。では何のためにナスカラインを作ったのですか？もちろん人間のためですよ。あなた方人間のためですよ。え？人間のためですか？もちろんそうですよ。いつの日か人間の皆さんはこうした事実を暴き、そしてこうした事実を知るところとなるでしょう。そしてその時人間の皆さんは私たち火星人との歴史を知るところとなるのです。ナスカ高原のそれぞれのラインはそれぞれの遺跡へとつながっています。そしてそれぞれの遺跡との関連性をこのナスカ高原のラインを知ることによって皆さん地球人も知ることができるのです。つまりね、ナスカのラインというのは人間の皆さんのための言うなれば歴史の記録書ということになるのです。わかりますか？つまりね、ナスカラインというのは未来のあなた方のような人のための、つまりは遺産ということになるのです。これによって皆さんは人間の真の歴史を知るところとなるということです。あなた方火星人が地球人のために残してくれた遺産ということになるのですか？そうです。もちろんそうです。あなた方人間はこのナスカラインの謎を解くことによってあなた方が何であって、そしてどこから来たかを知るところとなるのです。いいですか皆さん、あなた方人間は神の息子たちであり、そして娘たちなんですよ。それをこのナスカラインによって皆さんは知るところとなるのです。 Bye for now. Thank you.